今時はどうしたい。どうもあっしはね、女はできなくて困ってんさ。何かこうできることを一つ考えてくだいな。くだらねえこと言ってきやがったな。どうも女のできるようなことってと、どんなこと、どんなんでもいいんだ。私の友達はね、カフェの状況に思いを寄せられたとかね、芸者に惚れられたってかね、あっしは何にもできねえんだからね、悔しいやね。けれどもそれはお前いかんね。女をこしらうには一芸二男三金と恋だけ揃ってなきゃいけないんだ。お前は男っぷりは悪いし銭はなしだ。まず芸だな。え、芸、芸、芸ならね、あっしはあるん。そうかい。どうしよう、あっしはこうやって座ってるね、せいだけこのそばのせいろを積むんだ。上からずっとみんな食うんだが、見事なもんだぜ。ふざけんなよ、そば食うのに芸のうちにするなよ。まずまあ清本ができる、時はず信頼がやれる、ないしはまたこの踊りができるってえと女の子がトーンと来るな。踊りやりてえね。え、やりてえ。お前踊りって柄じゃないよ。背はちんちくりんだし、十三文高高な足でドタンバタンとやっても始まらないが、しかしやる気があったらおやり。あ、この横丁にね、花屋におすみさんってね、うん、どしゃー若いがなかなかなんで高尚なお師さんがいるから、そこ行って一つ踊りを二つ三つ稽古してもらったら。どうもありがとう。月謝はどのくらいでしょう。まず5円だね。膝つきに3円を持ってったらいいだろう。あ、そうすか。たった3円かい。わけで立て替えろ。なんだい、お前に口を引くと損をするな。じゃあまあ3円持って行っといて。大ですか。じゃあありがとう、さよなら。右の男横丁に曲がる英知暗号紙に御仁と花屋におすみという小冊が出ている。お嬢さんが大勢のお弟子さんに稽古をしております。さあ今度誰だっけね。え、おとみちゃんか。さあお上がんなさい。あのね、お前掛け帯を挟んで、そう、ようだんすか。あ、それからあの道成寺でしたね。ちょいとすいませんがね、おしいちゃん、道成寺お願いしますよ。さあ、ようだんすか。鼻をかんでちゃんと立って、ようだんすか。それいや、ぐるりと待って、はうまくなりましたね。おさらいには衣装着て踊るんでしょ。しっかりおやりなさいよ。もっとね、あのね、この手をね、ずっと出さなきゃダメよ。いや、あとは本当に手の癖が悪いの。いいえさ、その手の癖が悪いのさ、その手癖がさ、手癖が悪いね、手癖が。なんだ？手癖が悪い？いや、どうかいい顔してるが、手癖が悪いってのは悪いガキだな。俺の顔を見てだったらこいつだな。ちょいと。静かにしてちょうだい。見てる人はほら、ご覧さん、おとみちゃんね、お前さん変な踊りをするから、見てる人はいろんなこと言うからね、大丈夫、しっかりやりなさいよ。あっ、ぐるりと待って、おい、そうそう、もっと腰折るのよ、ずっと腰折るの、腰折るのよ。いや、もっとずっと腰折るの、腰折る、腰折るんだってよ、腰はよ、腰を、メリメリ。あら、ちょっと待ってちょうだい。誰？ちょっと腰折っちゃった。いやで、足なんで腰折れって腰折っちゃった。大工だらね、足は直しますから。お前さん何？足は人間で。何しに来たの？すまね、お前の道路にしとくんない。お前変な人が来たわね。じゃあ何ですか？うちおいでなすと。すやねがね、お前のね、なんです、踊り足は習いとくってきたんだ。で、これを催眠持ってきやしたわね。これちょっとすやねが、ご仏前へ。まあ変なお方ですね。あの、子供たちを稽古しておりますから。少しあのお待ちくださいまし。後ろの芝地でもってね、あの一服召し上がって。さあ、おじさんが見てるんですから、皆さんしっかりおやりなさい。今度は誰でしたっけね。あ、そう、お花ちゃん、お花ちゃん。ね、おなたは貴賤でしたね。さあ、上がって、さあ、帯へ、前掛けは挟んで、そうそう。その棒を持って、なんです、なんでそんな長い竹をさ、どうしたの？鳥たちが迷子になったんじゃあるまいし、桜の枝ならもっと短い。それよかったんですか？いいことなんですか？ほら、それあいや、おいそう、うまいわね。みんな静かにして見てらっしゃいよ。もっとタンも上げんの、もっとタンも上げんですよ。もっとずっとタンも上げんの、タンも上げんの。ほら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 、まあなんだね。まあどうしたの、花ちゃん。今日はまあタンモが上がらないからって、変だ変だと思ったら、こんな大きなお芋をタンモ入れてきて。ダメですよ、お稽古に来るときにはね、こんなお芋持ってきちゃいけませんね。お医者さんが預かってきますからね、後で上がんなさいよね。ぐーっとタンモ上げなきゃダメよ。キャッツにうっかりからもう一遍やってごらんなさい。あよっ、
まいわね。何がおかしいの？笑わないで。何が？どうしたの？まあ、ちょっと、待ってちょうだいよ。なんだね、この子はお稽古しながら笑うやつがあるかね。お前さんがまだ お人さんでおかしいじゃないの？どうしたの？え？ああ、何？後ろのおじさんが鉄瓶の上、草履をの、あら！まあ、なんだってそんなところで草履をお前さん乗せたの？え、すいません、勘弁してくれ。今ね、道割り取り込んじゃったんだね。草履は濡れちゃって干して。いくら干すったって鉄瓶の上に乗せて干してお前さん、お弟子さんたちは踊れないやりませんかね。干させますよ。さあ、あのね、花ちゃん、あのおじさんなんて見ないで、お師匠さんの顔を見てて、キャッツにうっかりもう一回やったらさ、キャッツ、読ますか、ほれ。うっかり、眉毛を。どうしたの？何が悲しいの？どうしたの？なんだね、この子は。ちょいと待ってちょうだい、おしいちゃん。何が悲しいの？何もね、あなたがね、泣くほどお師匠さんこんと言いやしないでしょ。変じゃありませんかね。一生懸命にお師匠さんが面倒を見てんのに、なんだと涙こぼすの？どうしたのさ、はっきりおっしゃい。え？何？はっきりおいなさいよ。泣き方じゃわからないからさ。え？後ろのおじさんが、さっきのお芋食べて、あ、まだなんだそのお芋食べてんの？どうすやで。めえもんだね。それでもなんですか、この花ちゃんの踊りがうまいの。このお芋がさ。